2000年代日本ハム年度別チーム最多セーブ。2000年宮原19セーブ。2001年宮原18セーブ。2002年伊庭智一、芝草博士11セーブ。2003年立山義則15セーブ。2004年横山幸也28セーブ。2005年横山幸也12セーブ。2006年マイケル39セーブ。2007年マイケル34セーブ。2008年マイケル28セーブ。2009年武田久志34セーブ。2010年武田久志19セーブ。2011年武田久志37セーブ。2012年武田久志32セーブ。2013年武田久志31セーブ。2014年増井博敏23セーブ。2015年増井博敏39セーブ。2016年マーティン21セーブ。2017年増井博敏27セーブ。2018年石川直也19セーブ。2019年秋吉良25セーブ。2020年秋吉良12セーブ。2021年杉浦俊博28セーブ。